皆さん、こんにちは。今日は地球の地質学的時間46億年という膨大な記録をどうやって読み解くかについて一緒に旅していきましょう。まず最初に、私たちが日常で感じる時間と地球が刻んできた時間の差を実感してもらいたいんです。例えば、1年を厚さ 1mm の岩層に例えると、人類の文明はたったの 0.0002mm に過ぎません。つまり、私たちの歴史は地球の全時間のほんのごく一部に過ぎないんです。その極小の断片を除けば、地球はほとんどの時間を生命のない、あるいは単純な微生物だけが息づく世界で過ごしてきました。こうした無音の記録を解読するのが地質学という言語です。岩の層はページ、化石は文字、鉱物の結晶は筆跡のように過去の環境と出来事を記しています。下層が上層より古いという原則は単なる観察ではなく、地球が自ら刻んだ年表の基本文法です。ここで実際に韓国の太白市にある石灰岩層を見てみましょう。そこには5億4000万年前のカンブリア紀のサンハムシの殻がまるで昨日のことのように保存されています。その形は今でも海を泳ぐ甲殻類とよく似ていて、生命の連続性を語りかけてくれます。同じく荏原道の聖戦ホラでは、27億年前のストロマトライトが残っており、卵巣が光合成で酸素を大気に放出し始めた瞬間を捉えています。これが地球上のすべての複雑な生命が誕生するための前提条件を築いた地質学的革命の証拠です。次に、地球内部の激しい活動を映し出す火成岩に目を向けましょう。ソウルの北関山野道峰山を構成する花崗岩は、地下深くでゆっくりと冷えたマグマが固まったものです。その結晶が大きいのは、冷却に数百万年かかったことを意味します。これらの岩塊は、地殻が隆起し、風雨に削られて表面に現れた結果であり、地殻の動きを示す立体的な地図です。一方、堆積岩は静かな沈降の記録です。石灰岩はかつての海底に積もった貝やサンゴの殻が圧縮されてできたもので、白鳳峰のカルスト地形はその石灰岩が雨水に溶かされ、地下に洞窟を作った結果です。変成岩である大理石は、元は石灰岩が地殻の深部で高温高圧にさらされ、結晶構造が再編されて硬く光沢のある石に変わったものです。この変化は、プレートの衝突や地殻の沈み込みといった数千万年単位の巨大な力が働いた証拠です。地質学的時間は、大まかに言えば中、イオン、大、ERA、機能、PERIOD、陽、EPOCH という階層で構成されます。最初の冥王代は、地球がマグマの海に包まれ、隕石が頻繁に衝突していた時代です。その頃の地表は、今私たちが知る地表ではありませんでした。続く太古代では、熱水噴出穴の周辺で最初の細胞が誕生し、現世代になると酸素を生み出す光合成生物が増えて大気中の酸素濃度が上昇します。この酸素の増加が鉄分を酸化させ、世界中の海底に赤い鉄鉱層を形成したのです。その痕跡はオーストラリアやカナダの地層に残っており、地球の呼吸の変化を記録しています。現世代の幕開けはカンブリア紀の生命の爆発です。短期間に殻や骨格を持つ多細胞生物が次々に現れ、韓国の太白の地層にも豊富に化石が残っています。これが古生代の海洋が今日の生物多様性のルーツであることを示すのです。中生代に入ると、恐竜が約2億3000万年前から6600万年前まで地球を支配しました。その時代の地層には砂漠の砂や河川の堆積物、そして大量の恐竜の骨が混ざっています。白亜紀末の大量絶滅は、メキシコの地区シュルーブに落ちた隕石によって引き起こされました。その衝撃は世界中の地層に粘土層として残り、イリジウムという希少元素が異常に濃縮された層が宇宙からの物質の到来を証明しています。酸素同位体比デルタ O は氷期の広がりや海水温の変化を記録し、
ペルム期末の大量絶滅時には海洋が無酸素状態に陥ったことを示します。炭素同位から比デルタ C は光合成活動や火山活動による CO の急増を追跡し、地磁気逆転の記録は海底玄武岩に刻まれた時期の方向逆転から明らかになります。これらはプレートの移動速度を測るタイムスタンプとしても利用されているんです。地殻の応力が限界を超えると断層という傷跡が残ります。例えば慶州で2017年に起きた地震は内南断層の微細なズレが原因でした。この断層は数百万年前から活動を続けており、人間の生活圏に近いことから地震リスクとして注目されています。地質学的記録は自然災害の予測だけでなく、資源の起源も明らかにします。石炭は約3億年前の熱帯沼地に繁茂した植物がうずもれ、高温高圧で炭化した結果です。韓国の超白炭鉱や太白炭田は近代化のエネルギー基盤となりました。石油と天然ガスも古生代から中生代にかけての有機物が変化してできたものです。そして今、人間の活動が新たな層を刻み始めています。プラスチックの微粒子やコンクリートの破片、核実験による放射性同位体が堆積物に均一に混ざり、いわゆる人新性ANTHROPOCENE の始まりを示唆しています。過去の大量絶滅は自然変動が主因でしたが、現在の変化は一つの種、つまり人類の行動が加速させているんです。地層と岩石が語る記憶は、46億年の時を超えて私たちに語りかける断片であり、過去の地球がどのように変化し、生命がどのように適応したかを教えてくれる知恵です。では、そんな記録を読み解く具体的な手法に踏み込んでみましょう。まずは、相対年代測定法と絶対年代測定法の2本柱です。相対年代測定法は、地層の物理的、構造的特徴から形成順序を推定します。その中心になるのが、頂上の法則、変形を受けていない地層では、下層が古く、上層が新しいという原理です。例えば山岳地帯でむき出しになった地層を見ると、色や粒形が異なる層が積み重なっています。上から下へと読むと、まるで時間の巻物をめくるように過去の環境変化が追えます。層の変化は、かつて浅い海だった場所が陸に変わったり、乾燥から湿潤へと気候が移り変わったことを示すのです。次に、原子水平性の法則。堆積物は重力の作用で水平またはほぼ水平に堆積します。したがって、現在傾いたり曲がったりしている地層は、後に地殻変動や褶曲、断層運動といった外的力で変形した証拠です。例えば、かつて海底に堆積した泥岩や砂岩が、現在は数千メートル級の山地を構成している例は、大陸の隆起とプレート運動の証左です。この法則で、現在の姿ではなく、当初の状態を推定し、地殻のダイナミクスを読み取ります。さらに、切断関係の法則も重要です。断層や岩脈が既存の岩層を横切って貫いている場合、貫いた構造が後に形成されたと判断します。例えば、花崗岩の岩脈が古い堆積岩を切り裂いている現場では、岩脈の貫入が堆積岩形成後に起きた地殻の亀裂とマグマ上昇を示しています。このように空間的関係から時間的順序を導く論議は、相対年代の骨格をなすのです。生物の痕跡を時間の目印とする化石相医学も欠かせません。特定の生物は限定された時代にだけ繁栄し、絶滅しています。したがって、その化石を含む地層はその生物が生息していた時代にほぼ一致すると考えられます。サンハムシが見つかれば古生代、アンモナイトなら中生代、大型哺乳類の化石なら新生代と推定できます。この手法は遠く離れた地域の地層を比較する相違対比にも応用され、朝鮮半島の古生代地層と中国北部やシベリアの同年代層が一致すれば、同じ海洋環境で堆積した可能性が高まります。こうしたグローバルな対比で大陸の分裂や移動の歴史も浮かび上がります。相対年代が順序
を示すのに対し、絶対年代測定法は何年前かという数値を提供します。その中心にあるのが放射性同位体の崩壊現象です。不安定な原子核は時間とともに安定な元素へ変化し、その速度は半減期という一定周期で進行します。ウラン。鉛砲はジルコンなどの高温鉱物に含まれるウラン238が鉛206へ崩壊する過程を追跡し、半減期が約44億7000万年と非常に長いため、地球最古の岩石や鉱物の年代測定に適しています。カナダで発見された約42億年前の変成岩もこの手法で確認されました。ルビジウム、ストロンチウム砲も半減期が約48億年と長く、深部で形成された火成岩や変成岩の年代解析に用いられます。数千万年から数億年の範囲で高い精度を発揮するのがカリウム、アルゴン砲です。カリウム40がアルゴン40に代わる性質を利用し、韓国の太白市にある東天洞の堆積岩層に挟まれた火山灰層の年代もこの手法と化石層医学を組み合わせて解明されました。そこには古生代後期の化石と石炭層が残り、当時の温帯から亜熱帯の森林環境が推定されます。さらに最近の数千年以内の現象には放射性炭素砲が使われます。生物が生きていた時に大気中の CO として取り込んだ炭素14は死後指数関数的に減少します。その減少率を測定すれば木片や骨、炭化物などの有機物の年代が特定できます。1940年代に開発され、考古学や人類学でも革命をもたらしました。これらの技術と原理を統合すれば、地層や岩石は単なる石ではなく、時間の記録媒体としての顔を持ちます。現場での観察、鉱物の化学分析、同位体の精密測定、化石の同定、これらの科学的道具を駆使して、地球の脈動する歴史が今もなお読み解かれ続けているんです。ここで、地球の大きな転換点である大陸移動説とプレートテクトニクス理論の歴史的展開に触れましょう。1912年、ドイツのアルフレッド・ベーゲナーが大陸と海洋の起源を発表し、南アメリカとアフリカの海岸線が合致し、同一の化石や氷河地形の連続性を根拠に、かつて一つの超大陸パンゲアが分裂したという大陸移動説を提唱しました。当時は地殻が固く永続的だと信じられていたため、ベーゲナーの主張は科学的根拠に乏しいと一蹴されました。気候の説明が不十分だったことが反論の的となったものの、彼の視点は地球を静的から動的へと捉え直す転機となり、後の研究者に大きな影響を与えました。1950年代から60年代にかけて、ミッド・アトランティック、リッチでの海底拡大観測と地磁気縞模様の発見が地球科学に決定的な変革をもたらしました。海底の岩石が持つ磁気パターンは地球の磁場逆転の歴史を忠実に記録していたのです。これにより海洋地殻が中央海嶺で生成され、両側に広がっていく海底拡大説が確立されました。この理論は大陸移動説を裏付け、地球の表層が複数の硬いプレートで構成され、下のアセノスフェアの対流で移動しているというプレートテクトニクス理論へと発展しました。プレートテクトニクス理論が確立されたのは1960年代後半から1970年代にかけてです。理論によれば、地球の表層は十数枚の合体プレートに分かれ、その下のアセノスフェアが流動的です。プレート境界は発散型、海嶺、収束型、沈み込み帯、衝突帯、すれ違い型、トランスフォーム断層の3つに分類されます。発散型では新しい海洋地殻が数センチメートルずつ年間で広がり、収束型では沈み込み帯でマグマが生成され火山活動が頻発し、不可発地震も起こります。すれ違い型では水平にすれ違うことで浅い地震が発生し、火山活動はほとんど見られません。これらの境界は地震や火山活動の空間的分布だけでなく、メカニズムまで説明しています。例えば、太平洋プレートは年間約8センチメートルの速度で北西に移動し、
日本列島の地震活動と密接に関連しています。GPS や VLBI、衛星レーザー測距といった現代の測定技術により、プレートの移動はミリメートル単位でリアルタイムに追跡でき、前兆現象の検出や境界モデルの高精度化が進んでいます。プレート運動は資源探査や環境規制にも直結します。例えば、太平洋プレートがホットスポット上を移動することでハワイ諸島の火山列が形成され、沈み込み帯では石油や天然ガスが堆積した浅見域が埋蔵されています。さらに、北海のノーザンライトプロジェクトでは、海底岩塩層への CO 注入実験が行われ、貯留層の漏洩リスクや地殻変動への影響が詳細に測定されています。スウェーデンのフォルスマーク地下処分場は、深成岩の変形特性と地下水流動モデルを組み合わせ、数十万年にわたる放射性物質の封じ込めをシミュレーションしています。こうした実践は、地質学が人類の持続可能性に直接貢献できる例です。さて、地球の歴史を語る上で欠かせないのが大量絶滅です。約2億5200万年前のペルム紀末の大量絶滅では、海洋の無酸素状態と二酸化炭素の急増が生物の 90% 以上を絶滅させました。シベリア、トラップの大規模火山活動が主因とされ、わずか数万年という短期間に集中したことが同位体分析で明らかになっています。約6600万年前の白亜紀末、KPG 境界では地区シュルーブ、クレーターの形成とイリジウム層が小惑星衝突による急激な環境変化を示します。これらの事例は、地球システムが一定の敷地を超えると急激で不可逆的な変化が起こり得ることを教えてくれます。現代の二酸化炭素排出速度は、過去の火山活動や天体衝突に匹敵し、海洋酸性化や生物多様性の喪失という点で過去の大量絶滅と類似したパターンが観察されています。地質学的記録は気候変動の証拠としても重要です。花粉分析は第4期の古植生を復元し、南部半島やチェジュ島のオーレから得られた資料は、寒冷期には針葉樹、間氷期には広葉樹が優占したことを示し、平均気温の変化は数度程度と推定されています。氷河痕跡は赤道付近でも見つかり、少なくとも5回の大規模な氷期が存在したことを裏付けます。ミランコビッチサイクルによる軌道変動が氷期、間氷期のリズムを支配し、NASA の観測は太陽内部変動や火山噴火が短期的な日射量変動をもたらすことを指摘しています。堆積岩の層理と構造は、つぶてが高エネルギーの河川流を、砂が旋回や波作用を、泥が静かな固定や干潟を示し、泥割れ構造は乾燥による水位低下の証拠となります。微細な層理は都市島のように季節変化を記録し、故障堆積物で特に顕著です。しかし、地質記録は完璧ではありません。侵食や変成作用により多くの層が失われ、例えば韓国、太白市の東天洞の古生大岩層は風化や侵食で一部が消失し、化石保存状態が悪化しています。グランドキャニオンのように、コロラド川の侵食や断層運動で層が途切れ、ミッシング層が生じることもあります。変成岩の再結晶化は元素の移動を引き起こし、ウラン、鉛胞やカリウム、アルゴン胞の測定誤差は、5% に及びます。太白市の総序は約 5.4 億年前と推定されますが、1000万年以上の誤差が生じることもあります。化石は全てが保存されるわけではなく、断片的なものが多く、同じ時代でも地域ごとに特徴が異なるため、解釈に主観が入り込む余地があります。例えば、韓国の古生代層が中国やロシアと海面変動や造山運動の影響で異なる特徴を示すことがあり、学者間での論争が続いています。さらに、現場研究の限界も無視できません。化石保護のために立ち入りが制限される場所が多く、一般市民や学生が実際の地層を体験する機会が限られています。教育資料が欧米の例に偏りがちで、朝鮮半島固有の地質特性が十分に伝えられていないことも課題です。山岳地帯へのアクセスが困難であることから、
現地講習会の開催には物流的制約がつきまといます。それでも、地質学は不完全な記録と限界の中で、地球の歴史を再構築し続けています。AI や機械学習を活用した画像解析が露頭や深海の構造を自動でセグメント化し、微細なパターンを認識する技術が進化しています。高解像度の標本再構成は、層理や化石の表面構造を忠実に復元し、デジタル保存と遠隔分析の基盤を固めています。ペタバイト級の地層データは自然言語処理で過去の記述や論文から抽出され、意味的類似性が計算されることで、従来主観に依存していた相違対比が高精度で機械化されています。化石種の分布パターンは、水深や酸素濃度、流速といった環境指標と結びつけられ、未発掘層の化石産出可能性を予測するモデルへと昇華しています。地殻の垂直運動も、衛星測位とレーザー測定の融合でミリメートル単位の隆起履歴が抽出され、石灰岩層の露出と化石保存条件が統計的に証明されています。こうした手法は、岩石の上下運動を静的な断面から動的な歴史へと変換し、時間とともにどのように変異したかを定量的に復元する標準的手法として確立しつつあります。地球の過去の気候システムへの理解も、データとモデルの交差で洗練されています。不完全なアノテーションを前提とした評価フレームワークが導入され、バイアスが明示されることでデータ信頼性の客観的見積もりが可能になりました。大規模言語モデルと検索技術の統合は、矛盾する記録間に整合性を構築しつつ、AI の限界を浮き彫りにし、人間の専門知識が介入すべき領域を再認識させています。さらに、地質学的時間そのものが可視化の対象として刷新されています。46億年の地球史をインタラクティブな3次元タイムラインに変換し、ユーザーが層を操作すると当時の環境と生命の状態が即座に呼び出せる仕組みが試みられ、時間の厚みを視覚的かつ定量的に把握できるようになっています。こうした技術的飛躍は、岩石の小さな断面がもたらす情報を地球全体の歴史という文脈に位置づける新たな道筋を開いています。ここまでで、地質学が抱える不完全性と挑戦を見てきましたが、同時に人類が残した新たな層、すなわち人新性、ANTHROPOCENE についても触れましょう。産業革命以降の急激な変化は、グレート、アクセラレーションと呼ばれ、二酸化炭素濃度の急上昇、核実験が放出したプルトニウム239やアメリシウム241といった人工同位体の全玉的分布、そしてプラスチックが海底、陸上に堆積し、プラスタスト温層となる深層が形成されています。単層が黒く硬化した黒鉱層や、韓国の炭鉱遺跡のように人為的に掘り込まれた断層面も、地層に直接的な痕跡として残っています。プラスチックは1950年代以降に大量生産され、海流に乗って堆積物と混ざり、将来的には化石として保存されるでしょう。核実験の痕跡は、1952年の水素爆弾実験以降、放射性同位体が大気、海洋を通じて均一に分布した人新性ゴールドスパイクとして相助学的に識別でき、将来の地質年代表に重要な指標となる可能性が高いです。気候変動の地質学的証拠は、二酸化炭素濃度が産業革命前の約 280ppm から 420ppm を超えた急増、1900年以降の海面上昇約 20cm、そして過去50年で哺乳類、鳥類、爬虫類の個体数が68、減少した生物多様性の崩壊として堆積記録に残っています。これらは、ホロシーン最大の海面上昇や、急速な炭素循環変化として、特異な層を形成しつつあります。人新世が直面する課題は3層に分けられます。第1は気候危機への対応で、二酸化炭素の地質貯留 CCS 技術の長期的やステイ性評価が不可欠です。北海のノーザンライトプロジェクトは海底岩塩層への CO 注入実験として
漏洩リスクと地殻変動への影響を詳細に測定しています。第2は資源探査と環境規制で、廃鉱山の安定化や核廃棄物の永久処分が焦点です。スウェーデンのフォルスマーク地下処分場は、新西岸の変形特性と地下水流動モデルを組み合わせ、数十万年にわたる放射性物質の封じ込めシミュレーションを言っています。第3は地質時代の再定義で、国際地質科学連合 IUGS が設置した作業部会は、GSSP グローバル BOUNDARY STRATOTYPE セクションポイントとして人信用を正式に採用する手続きを進行中です。正式に採用されれば、次版の国際年代表に人信用が刻まれ、地質学の時間尺度そのものが人類活動を起点とした構造へと変容します。教育現場でもこの変容は波及しています。2020年代初頭に日本や韓国、欧州で導入された地球科学、環境教育、カリキュラムは人信用の概念を中心に据え、学生に炭素循環やプラスチック汚染の地層的証拠を実際の標本やデジタル模型で体感させるプログラムを提供しています。これにより、次世代は地質的責任、GEOLOGICAL、RESPONSIBILITY という概念を自然科学と倫理の交差点で捉えることが期待されています。将来シナリオは、気候変動が制御不能となり海面が10M 上昇して炭素が酸化し大量の CO を放出する気候大災害シナリオ。先端技術が CCS やプラスチック分解技術の実用化に成功し炭素中立社会を実現する技術楽観シナリオ。超火山噴火や小惑星衝突が文明を根底から揺るがす分岐と衝突シナリオ。そして持続的な炭素管理と生物多様性回復によって安定した持続的均衡シナリオが提案されています。これらはすべて地層に刻まれる痕跡の量と性質で評価可能であり、地質学者は未来の地層記録を予測しつつ、現在の人類活動が残す新たな層をどのように管理すべきか議論しています。結局のところ、人信用は単なる時代区分ではなく、地球の記憶に人類が新たに書き込む明です。岩石と堆積物が語るこの章を正確に読み解き、次世代へ伝えることが、地質学が担う最大の使命です。46億年の記録は、生命が絶え間ない変化の中で生き延びてきたことを示しています。その教訓を生かすか否かは、私たち次第です。最後に、地球の歴史は変化と適応の物語です。私たち人類は今や地球の運命を左右するほどの力を持ちましたが、その力は責任とともにあります。地層と岩石に刻まれた記録を読み解き、過去の絶滅事件から学び、現在の選択が未来に与える影響を予測し、長期的な視点で行動すること、それが持続可能な未来への唯一の道です。地球の46億年の記録は、私たちがどのように生きるべきかを静かに語りかけています。その声に耳を傾け、次のページを共に書き進めていきましょう。その声に耳を傾け、次のページを共に書き進めていきましょう。地球の最初の5億年、すなわちハデアン時代は、まだ固体の地殻が形成されていない、溶岩海が広がる過酷な環境でした。この時期に地球は頻繁な巨大衝突に見舞われ、特に直径約 1500km の天体との衝突が月を生み出したとされる巨大衝突説は、ハデアンの地熱フラックスを一時的に上昇させ、マグマ様の対流を激しくしました。この激しい対流は、軽い計算塩が上昇し重い鉄、マグネシウム豊富な物質が沈降する分離を促進し、原始的なマントル対流と地殻形成の基盤を築きました。最近の高圧実験と同位体分析により、ハデアンのマグマ様から最初に析出されたジルコンは、酸化鉄の微量な取り込みによって酸化状態がわずかに上昇していたことが示され、これが後の大気の酸化に向けた前兆だった可能性が指摘されています。ハデアンが終わりを迎えると、約40億年前に始まるアーケアン時代へと移行します。この時代の特徴は、
広範囲にわたる緑岩帯、グリーンストーンベルトと、それに伴う変成岩複合体の出現です。緑岩帯は、海底火山活動によって形成された玄武岩質の溶岩と、それによって変質された原岩質の結岩が5層をなす構造で、現在のオーストラリアのピルバラ地方やカナダのスーパーリア礁に代表的な露頭が見られます。これらの帯内には、ストロマトライトと呼ばれる微生物マットの化石が豊富に含まれ、光合成を行うシアノバクテリアがすでに存在していた証拠となっています。特に西オーストラリアのワラウラ層から発見された 3.5 億年前のストロマトライトは、炭素度多い体比デルタ C が30%ミル前後であることから、生物による炭素固定が活発だったことを示しています。アーケアン後期になると、地殻の厚さが増し、最初の大陸核クレートンが形成され始めます。これらの核は、今日でもカナダのシールド、ブラジルのアマゾン、クレートン、南アフリカのカラハリ、クレートンなどとして地表に残り、その上に若い堆積物が積み重ねられています。クレートンの形成過程では、巨大なマントルプルームが地殻を持ち上げ、熱異常による上昇流と下降流が交互に生じ、その結果としてトナライト、グランジオライト、リオライト複岩が侵入しました。これらの岩石は、高圧、高温条件下での部分溶融と再結晶を経て、今日の大陸地殻の等し方性を与える重要な構成要素となりました。プロテロゾイク時代に入ると、約25億年前から始まる酸化イベントが地球環境に劇的な変化をもたらします。この時期の代表的な証拠として、帯状鉄鉱油化、BANDED、IR-ON、FORMATION、BIF が挙げられます。BIF は酸素がまだ希少だった古海洋において、溶存鉄、II が酸化されて鉄、III、酸化物として沈殿し、シリカ豊富な層と交互に積み重なることで特徴的な縞模様を形成します。特にカナダのハミルトン層やオーストラリアのハンマーズレイ層では、数百メートルにも及ぶ厚さの BIF が確認され、これが大気中の酸素濃度が約 0.001% から 1% 程度に上昇したことを示す重要な指標となっています。酸素の増加は、嫌気性生物にとって致命的であり、同時に高気象代謝の道を開き、真核生物の出現への道筋を作りました。プロテロゾイク中期には、地球全体が氷に覆われたと考えられる、スノーボール、アース、仮説が議論されています。約7億2000万年前のスターティアン合理期と、約6億3500万年前のマリノアン合理期は、赤道付近でも海氷が形成されたことを示す痕跡として、熱帯地域から見つかった氷河堆積物、ドロップストーンや酸化鉄豊富なキャッピングカーボネート層が挙げられます。これらの氷期の間に発生した急激な温暖化は、火山活動による二酸化炭素の大規模放出が原因とされ、その結果として炭酸塩沈殿が爆発的に増加し、特徴的な厚いキャッピングカーボネートが形成されました。この氷期、温暖化サイクルは、生物に強い洗濯圧をかけ、後にエドリやカキの大型柔ら対生物群の出現へとつながったと考えられています。古生代カンブリア紀のカンブリア爆発は、約5億4100万年前に起こった急速な多様化の出来事で、肩組織を持つ動物の出現が顕著になりました。この時期の代表的な化石産地として、カナダのバージス結岩や中国のナリコウ動物群が挙げられます。これらの結岩は、細部まで保存された軟体組織を含むため、古環境の酸化還元状態や底水の動態を詳細に復元することが可能です。特にバージス結岩から見つかった HALLUCIGENIA や OPABINIA といった奇形の節足動物類は、体節構造や付属種の多様性を示し、後の節足動物の進化ルートを考える上で重要な手がかりとなっています。カンブリア爆発の引き金としては、海洋酸素濃度の上昇、カルシウムイオンの増加による肩組織形成のたやすさ、
そして遺伝子複製による発生制御ネットワークの複雑化などが複合的に作用したと考えられています。古生代後期には約3億6000万年前に始まるデボン紀が魚の時代として知られ、顎を持つ魚類 GNATHOSTOMATA が急速に多様化しました。この時期の代表的な化石としてアーカンサス州のデボン紀結岩から見つかった TIKTALIK は魚類と四肢動物の移行形態として注目されています。TIKTALIK は鱗とエラを持ちながらも頑丈な歯骨と胚様の構造を有し、底生環境から岸辺への移行を示す形態学的証拠となっています。デボン紀末には約3億5900万年前に起きた後期デボン絶滅 KELLWASSER 事象が発生し、これがサンゴ礁形の崩壊とともに旋回の無酸素自体が広がったことを示す黒血岩の大規模分布として記録されています。この絶滅は陸上植物の拡大による栄養塩流出増加とその結果としての海洋無酸素化が主因とされています。中生代のトリアス紀は約2億5200万年前に起きたペルム紀トリアス紀境界の大絶滅からの回復期として新たな支配者である恐竜の祖先が出現した時期です。トリアス紀中期には現在のアルゼンチンとブラジルにまたがるイサーイ GUALASTO 層から最初の魔恐竜と考えられる HERRERASAURUS や草食性の初期恐竜 EORAPTOR が発見されています。これらの化石は骨盤構造や波形態から後の竜盤類と鳥盤類への分岐点を示し、トリアス紀の生態系がまだ哺乳類類似のシナプスイドと竜盤類が共存していた過渡期であったことを裏付けています。トリアス紀末には約2億100万年前に起きたトリアス紀ジュラ紀境界の絶滅イベントが存在し、これが巨大な火山活動中央大西洋マグマ礁による二酸化硫黄と二酸化炭素の放出が原因だとする説が有力です。このイベントにより竜盤類が生態的ニッチを占拠し、ジュラ紀への巨大恐竜の優先が準備されました。白亜紀後期には約6600万年前に起きた白亜紀大幹境界 K、PG 境界の大絶滅が地区シュルククレーターの形成と関連づけられています。この衝突イベントは直径約10-15km の小惑星がユカタン半島に衝突し、放出されたエネルギーが約10メガトン TNT 相当であったと見積もられています。衝突によって放出されたシリケート微粒子と硫酸エアロゾルは数年にわたる管光現象を引き起こし、光合成を停滞させました。さらに衝突によって蒸発した炭酸カルシウムが再凝固して形成されたサファイト層 SPHERULELAYER は世界中の K、PG 境界において薄い赤褐色の粘土層として観測され、イリジウムの異常濃度とともに衝突の証拠として用いられています。この絶滅により貴重類恐竜が姿を消し、哺乳類が生態的ニッチを拡大する契機となりました。その後のフル大幹 PALEOGENE には哺乳類の大型化が進み、例えば北米のホースシュー層から見つかった UINTATHERIUM やアフリカのファユーム層から見つかった早期長花類 MOERITHERIUM が草食性大型哺乳類の多様化の初期段階を示しています。近年の地質学研究では、従来の肉眼観察や光学顕微鏡に加えて、シンクロトロン放射光を用いた X 線トモグラフィーやレーザーアブレーション結合 ICP、MS、LA、ICP、MS による微量元素及び同位体分析が、幌化石や微細な鉱物放有物の3次元構造解析に革命をもたらしています。例えば、オーストラリアのピルバラ地方から得られた 3.4 億年前の石英岩内に封入されたナノメートルサイズの有機物粒子をシンクロトロン FT、IR 分光法で解析した結果、特定の脂肪酸鎖のシグネチャーが検出され、
これが古代の公膜由来のバイオマーカーである可能性が示唆されました。同様に、グリーンランドのイサクアシア層から採取された ZIRCON のウラン、鉛年代測定において、レーザーアブレーションによる微小スポット分析が行われ、従来の熱イオン化質量分析法よりも桁外れに高い空間分解能で年代のばらつきを捉えることができ、これにより ZIRCON の成長体ごとに異なるマグマイベントの記録を読み解くことが可能になりました。さらに、最近注目されているのが、テクノフォッサルと呼ばれる人工物の地層への埋没記録です。コンクリート、合金、半導体廃棄物などは、その科学的安定性と物理的強度から、数百万年単位での保存が期待されます。例えば、北海の油田プラットフォーム跡から回収された鉄筋コンクリート片は、塩化物侵食による鉄筋腐食が進行しているものの、アルカリ性のセメントマトリックスが依然として高い pH を保ち、内部の骨材はほぼ変質していない状態で観測されています。これらのテクノフォッサルは、将来の地質学者にとって人類の技術レベルと産業活動の規模を示す重要なマーカーとなるでしょう。また、深海底に沈降したマイクロプラスチック繊維は、海底堆積物の中にマイクロメートルサイズの繊維として混在し、熱分解ガスクロマトグラフィー質量分析 PY、GC、MS によってポリマー種類の識別が可能となっています。これにより、プラスチックの種類別の堆積速度を定量化し、地域ごとの廃棄物管理の効果を地層記録から評価する試みが進行中です。教育現場においても、こうした最先端分析手法を体験型学習に組み込む動きが広がっています。例えば、日本の大学では、学生が実際にレーザーアブレーション装置を操作し、資料表面の微小領域から得られた元素マップを解析する演習が行われています。この演習では、有機質豊富な結岩中の硫黄と鉄の強変動パターンを可視化し、古環境の還元酸化状態を推定する課題が与えられます。また、ヨーロッパの一部の研究機関では、マイクロ CT スキャンによって得られた3次元画像を仮想現実、VR、環境で操作し、化石の内部構造を解剖する体験が提供されています。これにより、従来の二次元図鑑では得られなかった空間的関係性を直感的に理解し、個性体系の復元における批判的思考を育むことが期待されています。最後に、地球の深い時間を読み解くことは、単なる学術的興味を超えて、文明の存続に直結する知恵となります。例えば、プレートテクトニクスの長期的なサイクルを理解することで、超大陸の形成と分裂がもたらす気候変動や海洋循環の変化を予測し、それに基づいたインフラ設計や資源管理が可能になります。また、マンテルプルームによる熱伝火山活動の周期性を把握することで、ハワイ諸島やイエローストーンのような地域における将来的な噴火リスクを評価し、防災計画に組み込むことができます。こうした長期的視点は、人心世という人間活動が地層に刻まれる時代において、私たちが残す痕跡がどのように未来の地層に記録されるかを考える上で不可欠な基盤となります。地球の46億年の歴史は、変化と適応の連続であり、その記録を丁寧に読み解くことで、私たちは次なるページに何を書き込むべきかを見極めることができるのです。しかし、この人心性という概念が単なる比喩的な表現にとまらず、実際に地質学的な正式な区分として採用されるかどうかは、まだ国際地質科学連合 IUGS の議論の的となっています。この議論の核心にあるのは、人類活動による地層への影響が、過去の地質時代における自然変動と明確に区別できる黄金釘、ゴールデン、SPIKE、すなわち対比基準となる地点が地球全体で同定できるかどうかという点です。もしこれが承認されれば、人類は初めて自らの活動が地質学的な時間軸を定義するほどの力を持った生物種として、公式に記録されることになります。その際、最も有力な候補となっているのが、核実験によって大気中に放出された放射性同位体、
特にプルトニウム239やセシウム137です。1950年代から60年代にかけて行われた大気圏内核実験は、全球の堆積物中に均一に分布する放射性層を形成し、これは核爆弾ピークとして20世紀半ばを指す極めて明確な時間マーカーとなっています。この放射性層は、氷床湖は海底堆積物、湖沼堆積物など多様な環境において高精度で検出可能であり、過去の地質時代における気候変動や生物絶滅のタイミングを決定づけたイベントと同様の地質学的な時計として機能します。さらに、人身与の地層記録を構成する要素は、放射性物質だけでなく、科学的な痕跡にも及びます。大気中の二酸化炭素濃度の急激な上昇は、氷床コアに含まれる気泡の組成変化として記録されており、これは過去80万年間の自然変動の範囲をはるかに超える急激なスパイクとして観測されています。また、窒素肥料の過剰使用による大気中の一酸化二窒素濃度の上昇や、重金属汚染の痕跡も、土壌や堆積物の化学組成に永続的な変化をもたらしました。特に注目すべきは、地球の岩石圏に人為的に形成された新たな鉱物群の存在です。これらは、テクノフッサル、KECHNOFOSSILS やアンソロポゲン鉱物とも呼ばれ、コンクリート、プラスチック、ガラス、核種合金などが自然の鉱物生成プロセスを経ずに、あるいはそれを凌駕する速度で生成、堆積したものです。例えば、プラスチックは海洋堆積物において特定の深度に層をなして分布し、その科学的性質は数百万年後の未来においても分解されずに残存すると予測されています。これらの人工物は、将来の地質学者にとって人類が存在していた時代の決定的な証拠となるでしょう。地質学的な時間軸を理解する上で、もう一つ重要な視点は、不連続面、UNCONFORMITY の解釈です。地層記録は連続したものではなく、侵食や地殻変動によって欠落した部分、つまり、時間のかけらを含んでいます。この欠落した時間を理解することは、地球の歴史をより正確に再構築する上で不可欠です。ハーツの負荷時間、ディープ、タイムの概念は、単に時間が長いというだけでなく、地層の欠落が示す時間の断絶を通じて、地球のダイナミックな変化を捉えることを意味します。例えば、ある地域で地層が突然途切れている場合、それは長い年月にわたる侵食作用によって地層が削り取られたことを示唆し、その間、その地域は海面下にあり、あるいは陸上で激しい風化作用を受けていた可能性があります。このように、地層の欠如自体が過去の環境や地殻変動の重要な情報を秘めているのです。また、地質学的な時間尺度を扱う際、私たちは相対年代と絶対年代という2つの異なるアプローチを併用します。相対年代は、地層の重なり順序や化石の出現順序に基づいて、ある事象が別の事象よりも古いのか新しいのかを判断する手法です。これは、地質学の基礎となる頂上の法則や化石の順次性に依拠しており、地層の堆積順序を再構築する上で依然として重要な役割を果たしています。一方、絶対年代は、放射性同位体の崩壊を利用した年代測定法によって、具体的な年数を算出する手法です。ウラン、鉛法、カリウム、アルゴン法、炭素、14法など、様々な同位体系が、対象とする年代範囲や資料の性質に応じて使い分けられています。これらの手法の進歩は、地質学的な時間軸をより精密に、そして客観的に定義することを可能にしました。しかし、絶対年代測定には依然として課題が残されています。例えば、資料中の初期の同位体組成を正確に推定することや、後から加わった熱や圧力による同位体の移動、リセット現象
を補正することなど、複雑な計算と過程が必要となります。そのため、複数の異なる年代測定法を組み合わせ、相互に検証する、相互検証のアプローチが一般的に行われています。また、近年では、地層内の微細な構造や化学組成の変動を高精度で分析することで、年代測定以外の情報も同時に抽出する試みが進んでいます。例えば、酸素同位体比、デルタ、O の変化は、過去の海水温や氷床の堆積変化を反映し、気候変動のタイミングを特定する上で有用な指標となります。同様に、炭素同位体比、デルタ、C の変化は、海洋の炭素循環や生物生産性の変動を示唆し、地質時代の環境変化を詳細に復元する手がかりとなります。地質学的な時間を読み解くことは、単に過去を知るだけでなく、未来を予測する上でも極めて重要です。地球の歴史を振り返ると、気候変動は常に繰り返されてきたことがわかります。過去には、氷河期と間氷期が交互に訪れ、海水面が大きく変動しました。また、温室効果ガスの急激な増加による温暖化現象も、過去の地質時代において何度か発生しています。これらの過去の事例を分析することで、現在の気候変動がどのようなメカニズムで進行しているのか、そして将来どのような影響を及ぼす可能性があるのかを推測することができます。特に、過去の大規模な温暖化イベントでは、海洋酸性化や生物多様性の現象が同時に発生していたことが知られており、現在の気候変動が生態系に与える影響を理解する上で貴重な示唆を与えています。さらに、地質学的な時間の視点を持つことは、資源管理や防災計画にも直接的な貢献をします。石油、天然ガス、鉱物資源などの地下資源は、数百万年から数億年という長い時間をかけて形成されたものであり、その分布や性質は地質構造と密接に関連しています。地層の堆積環境や変成作用の履歴を詳細に理解することで、資源の探査効率を高め、持続可能な開発を実現することが可能になります。また、地震や火山噴火などの自然災害も、地殻変動の長い歴史の中で繰り返し発生してきた現象です。過去の地層記録から、地震の発生間隔や噴火の規模を把握することで、将来の災害リスクを評価し、適切な防災対策を講じることができます。例えば、活断層の過去の活動履歴を調査することで、次回発生が予想される地震の規模や時期を推定し、建築基準や避難計画に反映させることが可能です。このように、地質学的な時間を読み解くことは、人類の生存戦略にとって不可欠な知恵となっています。私たちは、46億年の地球の歴史という巨大なパズルの一部を構成する存在であり、その一部を理解することで、全体の姿をより明確に把握することができます。地球の歴史は、絶望的な絶滅と希望に満ちた適応の繰り返しであり、その中で生命は常に新たな環境に適応し、進化してきました。人類もまた、この長い歴史の延長線上に存在する生命の一つであり、過去の生命と同様に変化に直面し、適応し、未来を切り開いていく必要があります。地層と岩石に刻まれた記録は、単なる過去の遺物ではなく、未来へのメッセージです。そのメッセージを正しく読み解くためには、科学的な知識だけでなく、謙虚な姿勢と長期的な視点が求められます。私たちは、地球という巨大なシステムの一部として、そのバランスを乱すことなく、持続可能な未来を築いていく責任を負っています。地質学的な時間の視点は、短期的な利益や政治的な思惑に左右されず、長期的な視点で人類の未来を考えるための重要なツールとなるでしょう。最後に、地質学の教育と普及の重要性についても触れておく必要があります。地質学的な時間概念は、直感的に理解しにくい抽象的な概念であるため、学校教育や社会教育において、その重要性を広く伝えることが求められています。博物館や科学館での展示、野外学習、
デジタルメディアを活用した教育コンテンツの充実など、多様な手段を通じて、一般の人々が地球の歴史に触れ、理解を深める機会を増やす必要があります。特に、子どもたちにとって、地層や化石に触れる体験は、地球の壮大な時間スケールを実感し、自然への畏敬の念を育む重要な契機となります。また、地質学の研究成果を社会に還元するためには、研究者と政策決定者、一般市民との間の対話が不可欠です。気候変動対策や資源管理、防災計画など、地質学的な知見が直接関わる分野において、科学的エビデンスに基づいた政策決定が行われるよう、研究者は積極的に情報発信を行い、社会との連携を強化していく必要があります。地質学的な時間を読み解くことは、単なる学問的な探求にとどまらず、人類全体の存続と繁栄に関わる重要な課題なのです。地球の46億年の歴史は、まだ書きかけの物語です。その物語の次のページをどう書くかは、私たち現代の人間にかかっています。地層と岩石が語る過去の知恵を糧に、私たちはより賢明な選択を行い、未来の地球に希望ある歴史を残していくことができるでしょう。そのためには、地質学的な時間の視点を持ち、地球のダイナミズムを理解し、自然との調和の中で生き抜く知恵を身につけることが何よりも重要です。